今日はハムちゃんの皮膚病についてお話ししたいと思います。動画にするにはあまりにもひどくなってしまった皮膚病なんですけれども、他にも困ってる方がいるかなと思って今日は、動画を回しています。ハムちゃんはヒートが終わりかけぐらいの時から、脳皮症になってしまいました。パピーの頃からお腹にポツポツがよくできるタイプの子だったんですけれども、ヒートになってからお腹のポツポツが、結構増えてしまいました。で、それがですね、足の付け根まで広がってしまったので、病院に連れて行きました。で、他のピレちゃんを飼っている方から伺ったんですけれども、その子は、脳皮症が尻尾に結構広がってしまって、尻尾が結構剥げてすごくかわいそうな状態になっちゃったっておっしゃってて、で、脳皮症ってすごく感染スピードが速いから早く病院に連れて行った方がいいですよっていうふうにおっしゃっていただいたので、早めに病院に連れて行きました。で、病院では、そんなにまだ症状がひどくないので、消毒液で対応していきましょうということで、こまめにこう、まあ、朝晩ですけど、該当箇所に消毒液を塗って治療をしていきました。消毒液をもう大量につけても、脳皮症がなくならなく、むしろどんどん広がってしまって、ハムちゃんも足の付け根からさらに、お尻の方、あとは尻尾まで広がってしまいました。で、そこから抗生物質の治療だったり、が始まったんですけれども、抗生物質が正直あんまり効いてなかった感じがしました。で、抗生物質も何種類かあるので、これがダメならこれを試しましょうっていう感じのご提案をいただいたんですけども、そもそも抗生物質を正直あまり使いたくなかったんですね。パピーの頃から抗生物質使うと、せっかく腸のいい菌がいますが、それがこう死滅してしまうので、腸内環境もこう悪化してしまうそうなんですね。きっと一時的だとは思うんですけども、でも抗生物質のおかげで、腸が結構ダメージを受けてしまうから、パピーの時はあまりおすすめしないというのを他のトレーナーさんや獣医さんからも聞いたことがあったので、なるべく抗生物質は使いたくなかったんですけど、すごく広がってきていた中で、これは抗生物質を使わないと治りませんって言われてしまって、抗生物質は使いました。だから結局抗生物質使っても脳皮症が良くならなくて、どんどん広がる一方でした。で、そこで他のピレちゃんの仲間に聞いたところ、皆さんある薬剤のシャンプーをしているっていうことでした。で、そのシャンプー治療すると、ぐんと良くなるっていうふうに伺ったので、ハムちゃんも、そのシャンプーを買って、それから毎週シャンプーする治療が始まりました。で、明日シャンプーする予定なんですが、明日で5週目になります。で、1回シャンプーしただけでもかなり正直脳皮症の症状が変わったなと思いました。尻尾のところはもうすごく良くなりましたし、お尻のところも2回目以降はかなり効きました、なのですごくシャンプーの治療が合ってるし、体にも、シャンプーは疲れますけど、でもきっと抗生物質よりかは体に、ダメージが少ないのかなと思ってシャンプー治療を続けています。こちらが実際に使用していた酢酸クロルヘキシジンシャンプーです。脳皮症に効くシャンプーで有名です。で、今ハムちゃんはまた別の症状に悩んでいて、ね、脳皮症はだいぶ改善されたんですけれども、それでもやっぱりまだちょこちょこ症状があって、で、背中の方とか500円ぐらいのハゲがあります。
で500円ハゲのところは毎日消毒液塗ってったらあっという間に良くなったなと思って消毒液をもうそこはやめたんですけど、そしたら2日経ってですねまたそこが真っ赤になってて新しく、脳腫瘍が広がってるっていう、事態になってます。治ってかさぶたになったなと思っても消毒液を、ずっとつけておかないと、菌自体はまだたくさんいるんだなと思って本当に怖いなと思いました。500円ハゲだったのがもうもっともっと大きくなっちゃってテニスボールぐらいのハゲになっちゃいそうな感じで、本当にちょっと悲しいですね。こちらが実際に使っていた消毒液です。病院でヒビテンというものをもらって10倍に薄めて使っていました。でもう一個悲しい出来事としてはお腹がすごく荒れてしまっていることです。今からちょっと動画で映すんですけども結構衝撃的な状態になってます。見たくない方は飛ばしていただいたらと思います。ではまずお腹この辺りから、この辺りも荒れていてで足の付け根のところがもう本当にかわいそうな感じになっちゃってます。ごめんねハムちゃん。ダダン。こことかこことかなんかここはもう皮膚が一枚剥がれてしまった感じで本当に見てて痛々しいです。この足の付け根のところはこうやって寝っ転がると、皮膚が重なるところなのでただでさえ荒れやすいというふうにもともと聞いていました。な感じがしてます。脳腫瘍はもうちょっと、こっちに似てますね、一部ボボって赤くなってポツポツがある感じですね。ポツポツがこう広がっていく感じだけどあっちのこの足の付け根のところはもうただれてるっていう感じでちょっと症状がなんか違うように見えています。新しいなんか皮膚病の菌だったら嫌だなと思うんですが、消毒液をつけてたら良くなったりもしたんですけどまた今日はですね相当悪化してしまったっていう感じです。本人が舐めるとやっぱりどうしても悪化しちゃうので舐めないでほしいんですけど日中やっぱりお留守番してもらってるんですがお留守番してる時にどうしても舐めてしまっているようでそうするとなかなか治らないっていう悪循環になってしまっています。あんまりやっぱり病院であれやこれやと薬はもらいたくないなっていうのが正直な気持ちです。もちろん病院も助かるし、一瞬で治してくれるような薬をくれる時もあるんですけど、それはそれでハムちゃんの治癒力がどんどん弱まっている気がするのでやはり強い薬ですぐに治そうっていうよりは今はもう少し様子を見てなんとか、消毒液で治るのを見守りたいなと思います。まずはこちらが撮影時の様子です。あちらこちらに500円ハゲもたくさんありました。こちらが4日後の様子です。足の付け根の方はアレルギーが主な原因だったようで食事の変更で驚くほど一瞬で改善しました。そしてこれが7月10日の様子です。
そして7月の21日、パパがマラセブシャンプーで全身を洗ってくれました。これのおかげで3ヶ月苦しんだ脳腫瘍にようやくおさらばすることができました。そもそもグレートピレニーズは脳腫瘍になりやすいみたいです。日本は湿度がとても高いのでそれが合わないようです。もともとはフランス原産の犬なので日本の気候には向いてなさそうです。そう思うと本当にかわいそうなことをしているようで辛くなります。できるだけ精一杯のことをして日本で幸せにできるようにこれからも頑張ります。